ちは。こんにちは。かかった。じゃあかかった。かかりました。よかったよかった。俺のディーゼルエンジンです。はい、これエンジンさっき調子よかったのに、はい壊れとったんな。はい壊れとったやつがな。何やった。原因は。僕が今日昨日これ調整した時に締め忘れですね。はい。失敗ですね。ひどい。